ズババババサラ。いやあるからめっちゃ押したくなるんだよ。はい。月曜7時は、ズバババサラのお時間でございます。プロレスリングバサラ小高勇です。はい、プロレスリングバサラ、レフリーの方々の岡田です。レフリーの方々の岡田。はい。何レフリーの方々レフリのーの方々、最近ちょっと僕の中で誰が？僕の中でちょっとあーちょっと流行らしいこと。私ちょっと顎腫れてるんでマスクしてますけど、はい、すいません。はい、早速ですが。お、行きますか。はい。もう慣れたでしょ。いやもう期間が空いちゃったんで慣れてないですね。じゃあもう来週もお願いします。来週僕佐賀行ってるんで。あ、そうか。はい。佐賀の帰りです。帰ってきてんのかな。はい、ですね。まず、こちらの空間はですね、空間でいいのかな、空間は、トレイルフレッシュという、確かにトレイルフレッシュオゾンが、はい、が確か正式名称なんです。はい。で、安全快適に仕事ができるクリーンな、空間づくり、オフィス空間のウイルス対策をなどをしております。はい。ここにある。ここにある。はい。常に、綺麗な空気になっております。はい。何からやこれから。これからズバババサラでは、番組応援の会の会員を募集しております。特典は生放送見学抽選、応援する番組 MC とのイベント、生放送中の、テレビ電話、こちらも抽選となっております。はい。鳥越、アズーリ FM はインターネット型、テレビラジオです。見て聞いて参加できる放送局です。こちらのメールアドレスに、はい、懸命に番組名をキーの上メールをお願いいたします。会費は1万円となっております。1年間の有効です。打ち返す。打ち返す。手元に置いとかないとダメだ。はい。で、番組への質問等はこちらまで、はい、あとズバババサラのハッシュタグでもいいですか？それは違う。番組への質問は番組ハッシュタグでも大丈夫です。はい。なっております。はい。そして、こちら番組スポンサー、はい、番組のスポンサー様へのマレーズショップさんの、はい、グッズの紹介です。こちら、マレさんのグッズで、アルコール入れなの、タバコ入れなの、はい、チケットホルダーなどいろいろとございます。はい、先はこちらの方までお願いいたします。鬼滅じゃないですか。鬼滅ですね。見た？遊郭編。鬼滅何も見てない。何も見てないの？何も見てないです。昨日遊郭編が終わったのよ。はい。すごかったぞ。すごかった。全然見てないんだ。いや、テレビで、はい、クオリティのバトルシーンはすごいわ。いや、本当に度肝抜かれるよ。ドラゴンボール以上ですか？全然。俺ドラゴンボールを UFO テーブルに作ってもらいたいと思ったすごいんだよ、戦闘シーンが。とにかく戦闘シーン、テレビアニメとは思えないクオリティだから、もう本当映画みたいで、お前なんて説明したらもうね、分かんないもんね。で、一回分かったから、もう無限列車だけ見ろ。無限列車だけ見ろ、とりあえず。だけ見たら、はい、この戦闘シーンそのままテレビでやってるって思うから。そう戦いと思ったら、はい、凄さ分かるから。そうなんですか。だから無限列車編だけでもとりあえず見た方がいい。2時間で終わるから。2時間ブロディじゃない、ドラゴンボールがすごい。でもブロディのバトルもすごかったけど、はい、いや俺は超えたかな。ドラゴンボール好きの俺からしてもバトルシーンは超えたかな。無限列車と、はい、あとこの間昨日までやった遊郭のやつはもう完全に超えてたね、バトルシーンは。ってぐらいすごいアニメだった。
遊郭遊郭編編すごかった。遊郭編遊郭編なんかパチンコの用語みたいですね。えパチンコの用語みたいですね。遊郭編みたいななんかありそうじゃないですか。パチンコ。俺とパチンコの話するのいや違うなんか遊郭編。なんか突発確変みたいな感じで。遊郭ね。遊郭に。しょうもな。しょうもない。これさ、さっき6時からの方ってなんか新しい方ですよね。いやもうすごい危ねえ忘れてた。あの方がさそのマーベルとかさアメコミのやつに対してずっとこうそのことを話されてたじゃない、俺ら、入って控え室で見てて、俺らってさ結構そのシークレットベースも6時からやってて見たりしてたじゃん。まあみんなやっぱそのなんだろうその専門的なプロレスの話であったりとか、あとそのアメコミとかマーベルとかあったらその専門的な話してるんだけど、俺全然プロレスの話してないもんね。全然プロレスの話してないよね俺たちね。してないですね。あんましてないとよくなんか見たらというかそうそう思い返せば、画像もホームページしか用意してないし、ね、いつも局での打ち合わせが1分で終わるんだよね。あ、いつも通りです。すみません、いつも通りですっつって終わりなんだよ。対戦カードごめん、質問をなんか1個ぐらい話題を。今日は大雪の予報でしたが雪が降らず良かったです。はい。雪にちなんでの質問ですが、冬の曲で、印象が残っているのがありましたら教えてください。その曲が好きになった時の思い出話もあったら教えてください。俺はね、ずっとガキの頃から20歳ぐらいまでずっと好きやってたの。あ、そうなんですか。うん、そう。もうガキンチョ物心ついた時ぐらいには、もうなんだろうゲレンデに連れてかれてた。親父たちに。で親父が長野県出身で、ですごいそのスキーとかもすごい好きで、でうわスキーの話してる時にスキーって絶対言っちゃダメだよね。どういうことって言われてる。ちょっと何も言わない。ダメでしょ。話し家として。別に何も気がつかなかったです。あ、そう。うわなんかやったわと思った俺。親父がね、スキーが好物で、スキーが好物で、で長野県出身だったから、それ要は家の近くにもうすぐスキー場があったのよ。親父はね。で俺はその頃まだ東京にいたんだけど、もうとにかく親父の車でもう親父と2人の時もあったしおかんも入れて3人の時もあったけど、俺兄弟とかいないから、でもみんなで行って、で正月はその友達の家庭に合わせてみんなでこうロッジに行って、で正月迎えるみたいな。だから鏡餅置く文化とかもなかったの。あ、そうなんですか。ない。であと正月飾りとかもなんか正月飾りぐらいはなんかおかんがちょっとやってたかな。でもなんかそうあんまり正月をその家で過ごすっていう文化がなかったから、でもとにかくスキー場、絶対軽井沢なの。あれをするその年越しのスキーはもう絶対軽井沢って決まってて、まあ今年も軽井沢行くんだろうなと思ってるぐらい本当に。でだから冬の歌ってなるとスキー場なのよ。俺にとっては、イメージとしては。だから俺らの頃ってさ冬の歌スキー場、もう広瀬香美じゃん。で広瀬香美あれなんて曲名？ゲレンデが溶けるほど恋したいが曲名？あれゲレンデが溶けるほど恋したい曲名じゃありました。が曲名か。あれなんかピンポン打ち合いだから。こっちから行く場合もあるからね。いやでその後に、広瀬香美の後に、グローブに変わったじゃん。俺らの世代的に、まあ俺らっていうか、まあお前はちょっと俺より下だけど、俺ら的にはその次っつったらやっぱグローブなのよ。どこまでもなのよ。
あれがもうなんかここまでもうはいあとなんだろう JR スキースキーの CM とかも全部そうなの。やっぱそっちがなんか冬の歌で、夏の歌はもうずーっとチューブチューブずーっとチューブだね。であとあれかな、冬の歌だったら桑田佳祐さんが一人で歌ってる白い恋人たちああはだね。あとなんだろう、なんかある冬の歌。い冬の歌あとはい何スピードのあの歌なんでしたっけ？ホワイトラブでしたっけ？はいはい、果てしないね。ははいいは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 い。ああ確かにあれも冬の歌。冬の歌ですね。であともうなんだろう、あとはクリスマスか。クリスマスそうですね。山下達郎ですか？お前いや親の世代だろ。あいやだって まあ CM では流れてたよ。CM はいうん。 JR 東海の JR 東海そう好きでしょ。そうなんかあれ好きでしたっけ？あれあれさ、あれこれで1時間終わるぞ。いやもうこれやめよう。もうそのが出たらね、その話はもうやめた方がいいね。次行った方がいい。次行ったの次行った方がいい。冬のでも今って多分もうクリスマスの歌っつったらはい多分バックナンバーでしょ。バックナン多分バックナンバーだと思うよ。バーそうなんですか？多分そうなんか大輝も言ってた、下村も言ってた。おおでなんかヒロシがいつもさ、はいクリスマスシーズンになると、はいよく試合中に歌うじゃない、はいクリスマスの。下村が控え室で、はいちょっと古いんだよなって言ってた。うわおお悪いこと言うねと思って。いや今だったら多分バックナンバーっすよっつってて。確かに俺も最近 TikTok をやってるから、はいめちゃくちゃ流れてくるのよ。はい TikTok ってその若い人の曲が。だからなんかまさか俺自分ではい LINE ミュージックでオフィシャルヒゲダンディズムを落とすとも思わなかったし、バックナンバーをこんなに聴くことになるとは思わなかった。めちゃくちゃいいのよバックナンバーは本当に。その曲だけじゃなくてもバックナンバーバックナンバーが好きなんですよ、私は。はいっていう話です。と夜遊びが好きです。いや意外と若いよ。俺多分40歳でこの選曲してる人なかなかいないと思うよ。いないですなんか多分いないと思います。はい。ということでそれがはい冬のやつ。なんかもう一個ぐらい。カズン。カズンうん。カズンでカズンカズンの曲なんだ。カズンのわかんねカズンえ。カズンなんかでもカズンなんかってじゃないですか？カズンなんか言って言っちゃダメだけど一曲しか売れてないよ。カズンさん誰ですか？カズンさんです。最近の人ですか？全然最近じゃないです。カズンさん誰でしたっけ？カズンさんの曲。カズンさんカズ林さんしか今思いカズン林さんじゃないよ。カズンで確かねいとこって意味で確かいとこっていう意味でいとこで組んでる確か2人組だったはず。あそうなんですか？おそらくカズン彼と彼女の夏全く知らないその歌。知らないです知らない全く知らないその歌。でもカズンこれ多分これ最近のカズンじゃないかな。いやでもいやこれは多分最近のカズンだって。写真結構古いですよ。ちょっともう一回アップにしてもらっていいですか。でこのああそうだね、この髪型いないね。うちのおかんと同じ髪型してるわ。でもこの曲はもう全くカズンは1曲しか売れてないのよ。なんていう題名ですか？忘れた。忘れた。でも冬の歌だったはず。カズンねいたわ。ねはい。対戦カードいきますか。はい、もう20日来週ですね。突発的に締めるんですね。はい、もう次にポンポン行った方がいい。これ以上数も多分膨らまないと思う。はい、はい、21新木場大会となっております。会場18時半、19時開始でございます。シングルマッチ中野貴人 VS リルー・クラーケン。もう
早抜き1号対早抜き3号。3号。3号です。あ、3号ですよね。はい。2号が飛んだんで。2号。3号です。仮面ライダーみたいな。仮面ライダーだともう V3 だからめちゃくちゃ強いよ。あ、そうですね。1号と2号の変身手術を受けて。V3 です。おお。じゃあ次ライダーマンが出てくるんですよみたいな。それもうあったけどな。ストレッチマンで似たようなことがV3 について俺は気づいてはいたけど、まあこれはね、まあなんかリールにちょっとやっぱリールに期待しちゃうね。はい。中野がなんかそのもうなんか最近いい意味で安定してきたというか、はい、その他団体に出てるの今日もあいつ試合してるもんな。そうですね。そうそう、はい、他団体出てるのもあるのかもしれないけど、なんか風格じゃないけどなんていうのかな、なんか落ち着いてきたよね、そのプロレス。なんかバタバタしないというか、なんかちょっと頼もしくなりましたね、中野。はい、おお、はい、なりましたよ。すごい。はい。あとパチンコ毎月買ってる感じ。ムカつく。はい、6人お待ちです。久保祐介、風戸大地 VS 塚本坂上郷間安浦。我々もう見どころ郷間さん一択ですよ。郷間さん一択。どう遊ばれるかですよ。郷間さんがどうだってもう相手はアジカンなわけじゃん。はい、でユニット3人で、はい、で塚と浦野さんもよく組んでる2人で、はい、でもうここに郷間さんいたらもうどうなりますかっていう。どうなりますかって。まあ何かしら多分、はい、浦野さんとか塚ちゃんに使われると思うんだよね。まあそうですね。うん、それをなんかどう郷間さんが味方も敵みたいなとこあるから、はい、くぐり抜けて味方も敵みたいなとこあるから。1対5じゃないですか。え1対5じゃなっちゃう。1対5じゃない、1対2対3だね多分。1対2対3。そう1対2対3みたいな試合だと思うこれ。郷間さんに注目ですよ。郷間さんに、はい、はい。あと最近やっぱこう風戸がちょっとプチブレイク中。そうですね。はい。なんかそうなんですね。ちょっと面白い試合をするように なりましたね。はい、その風戸大地にも要注目ということで。はい。はい、で第3試合、シングルマッチ坂戸 VS 上野正人。もうヘビー級対決。はい、後楽園以来で、そうですね。多分このカードも後楽園であったシングルマッチ。はい、勝敗予想はズバリ。いやでも佐賀さん、まあそうだよね。はい、勝ってほしいです。大先輩だし。はい。大先輩。そうですね。全然違うし、4、5年ぐらい違うね。はい、そんなことないか。いやでも4年ぐらい違う。4年ぐらい違います。はい。まあヘビー級のねバサルでは珍しいヘビー級同士のぶつかり合いなので。ぜひ期待してください。はい。はい。小松です。つかみ合わせにバナナ戦が阿部文則 VS 小高勇下村大輝藤田実と。久しぶりに民族揃う。はい。民族揃う組。はい。関根さんがお休みしている中3人がようやく揃うと。はい。はい。いうところで相手が大杉さん、千賀さんの SOS とプラス阿部と。はい。これはね、見応えは多分なんかものすごいあるような気がする。自分で言うのもなんだけど。そうですね。うん。でなんかやっぱ俺もやっぱ SOS に勝てないっていうところが最近ちょっとあるから、はい、なんかそこの苦手意識みたいなのもちょっと克服しないといけないなと思ってて、はい、で阿部もねやっぱり、はい、やっぱライバルなんで私は、はい、にやっぱ民族3人で挑んで、はい、なんかいい結果を埋めればまたタッグ戦線もにもいけるのかなっていう、タイトル戦線のね、タッグマッチもいけるのかなっていう気がしてますね。はい、そちらに行けるよう頑張ります。はい、で、メインイベントです。ユニオンマックス選手権試合、大河内中津亮太 VS、挑戦者トランザムヒロシとなっております。はい、いやヒロシの何ヨガっていうの？やわらヨガ？重ヨガ？最近やってる
なんか柔道とはいヨガをはい混ぜたおーやつをやってるんですよ。でで柔道ははいヒロシは実はみんな知らないかもしれないけど、日体大の柔道部のあそうですね三段なのよ。はいそうです日体大柔道部ってめちゃくちゃ強いのよ。はの中でもまあで三段なんだけど、はでそれにそのヨガみたいなのと、あとなんかね、この間試合終わった後に教えてもらったんだけど、いはいまあヒロシって昔はめちゃめちゃ体大きかったの。大きかったですでなんかその病を患い、ねはい自分を小さくすることにしたんだけど、ヨガを始めてはい健康になっていって、でまあでも最近その中でもちょっとずつ大きくなってきてて体もね、はいで教えてもらったんだけど、こはいう三鎮立ちってあるじゃない、こうオロチ六歩がやるやつ、はいはいこれ空手の空手人たちがで丹田の方に力入れて、はいでこう、まあ、こうその時テーブルなかったから、はいテーブルなしでこう腕相撲みたいなのを組んで、でグンってやったら神野に勝つんだよ。ええすごいのよ。だからその気の力で普通に一回普通にやるよっつって、はいまあこんなもんじゃんっつって、でこうやって三鎮立ちして気溜めてからグンってやったら神野に勝つんだよ。ボンってうわーって神野が言って、すごいのよ。なんか変な達人の域に達し始めたのよ。だからそうでええだからもうすごい試合になるよ多分これは、下手したらパワーも中澤はもちろん体重もあるんだけど、はいそれでも勝てないかもしれないね。で毎日練習してる広島はお柔らの道を。いや素晴らしいですよ。すごいですよ。ヒロシさんじゃ何年ぶりぐらいになるんですよ。何年ぶりになるんですか、挑戦するってユニオンマックスに。多分だけどはい5年ぶり。そんな経ってしまっうんそんぐらい経つと思う。でそれから欠場もあったし、た。ああ多分そうだと思う。俺とやったのが最後じゃないかあります。な。ああの後怪我したりいはいろいろあって、多分5年ぶりぐらいだと思う。おお。いやこれは何か起きますよ。起きはいいや広島の極め方もなんかすごいんで、うん。でもうあんまりね柔道を表に出すのが嫌だったのよ昔は広ああ。だけどもう今はもう完全重力5を制すをはい。地でいける選手になって、はいでそしたら多分自分の中で良くなったんだろうね。その柔道を解放したの、でも柔道を解放した状態で中津と勝負するから、もうこれは非常に面白いです。もうちょっと異種格闘技戦みたいな様相もちょっと呈してるんでそうですね。はい乞うご期待です。交互期待です。はいということでございました。ありがとうございます。さあここからまた質問あっという間にあと30分ですよ。1個しか質問がないね。岡田ルフィお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。昨日だっ昨日ですね。け何歳だっ32になりました。た32ですか。はい、おめでとうござい32歳にます。なりました。はい。怪獣好きの岡田さん向けな映画大怪獣の後始末がこちらご覧になられましたでしょうか。まだ見てないですね。あれなんか予告編ちらっと見たけど、なんかあれだよね、なんかウルトラマンからゴジラまでって出てたけどさ、なんかはい。そうです会社違うじゃない。はい。円谷とはい。東映つぶらと東宝東宝で違うじゃない。出せんの出せないよねきっとね。でも似たってこと。似たじゃないですかね。でも結局なんかぬいぐるみの貸し替えはしてたじゃないですか。なんかあジラースね、じゃあとかなんかあと他のもなんか改造したりしてたんですよね。あそうなの。そうですそうです。だからなんかゴジラにジラースが似せすぎないように襟巻きつけたんでしょあれ。はい。寄りすぎないように。寄りすぎない。でも結果取られちゃうんで。そうなんだよ。向かれるんだよねあれね。全然もう、はい多分これ見てる人たちもうんともすんとも思ってないよね今ね。思って後始末そうです。矢部さんもなんか見たいって言って矢部さんも見て早く岡田レフリーや源太郎さんた。あ好きなんだけどで
なんだっけ感想聞きたいみたいなの意見を交換し合いたいと。ツイッターでね、はい流れてたね。まあ見に行きたいです。近いうち見に行きます。はいはい。伊丹さん以前居酒屋でただのつまみで唐揚げは納得できないと発言されていたと思いますが、言いました。他にも人気商品だけど自分的に頼まないメニューなどありますよ。いや居酒屋の唐揚げってはって思わない？お前僕は一回怒られてるんでお前怒ったじゃん。はい。いや俺はめっちゃ理不尽だけどこなんかこうねタブレットみたいなやつで頼むじゃないもう今って居酒屋とか、はいこうお前若いやつに渡す、で俺別に食べられないものはないし、はいはいで酒飲みながらそんなに食わないから、はいもう食べたいのはもうご自由にどうぞって基本的にはもう全部後輩に任せるのよ、でその時にもう唐揚げが来た瞬間にもう愕然とするのねいやいやいやいつでも食べれるじゃない。でも俺いつでも食べれるし多分そこのじゃない方がうまいガストと一緒になってるやつの方がうまいから吉だっけなんだっけ、なんかあるよね、あと最近なんか唐揚げ定食のなんかチェーン店みたいなのないなんかとかで食った方が絶対うまいのよ。だから居酒屋で唐揚げみたいになんでそんなにいつでも食べれるものなんなら週3ぐらいでみんな食べてるでしょ唐揚げそう一回下村君が頼みましたよね。俺に怒られてたでしょ、はい。唐揚げはねあーとかみんなであーなんですかなんですか誰頼んだのってもう食べたかったんだみたいな唐揚げでも唐揚げもちょっとって思うんだけど、はい。唐揚げにはい。勝手にレモンかける人いるでしょ。あと一回聞くんだよ絶対に、レモンかけちゃっていいですかみたいな、あのタイミングでもうここまで行ってて6人ぐらいいるじゃんそういう時ってみんなで唐揚げ頼む時なんだよでここまで行ってもう手がもう絞る1秒前じゃないでいや僕大丈夫ですって言えないでしょあんなのいや言えないでしょ絶対言えないよこの状態の人でちょっと待ってください僕だけじゃあ取り分けますんでとは言えないでしょ。言えないですね。だからもうカラオケに唐揚げにレモンかけるのはもう自分でやろうっていうルールにしようもうせめて頼むから特に女性に多いですいや特に女性に多いですよね、はい、そうなんですよなんか良かれと思ってやってるんだろうけどね。かけない派がいいんですか。俺全然食べるとしたらかけないかけない。食べるとしたらね食べるとしたらかける自分どっちでも大丈夫。あとねなんだろうななんか前フライドポテトも嫌だっつってますいやフライドポテトはでもね嫌じゃないんだけど、はい。でそれも絶対ここで食うよりマックで食った方がうまいしマックよりもなんなら俺はなんかモスとかの方がうまいと思う。ケンタッキーも意外とうまいね、はい。フライドチキンフライドチキンじゃないポテト何でしたっけ、久々前言ってた唐揚げとチキン南蛮そうチキン南蛮。まあもう許せない絶対に三つありましたよね。なんか三大 NG 久々さんなんか三大 NG おつまみみたいななんか。唐揚げチキン南蛮あとなんだろ何でしたっけ、なんかありましたもう一個。それフライドポテトでしたっけ当時。うかなそんでもフライドポテトに目くじら立ってたことはそんなないような気がする。あれ何でしたっけ、なんかチキン南蛮もさ、はいチキン南蛮だってもうあれだよ一人で食べなさいよそんなのみんなで取り合うもんじゃないでしょチキン南蛮ってこれなんですかこれなんですか。あなたは唐揚げレモンかけない派が 33% もいるのに、はい、勝手にやっちゃダメなんだよ3割に当たるんだよ3割に直撃するんだよ。20代以下かけるやっぱ72%ですよ。じゃあ俺40代だからかけないんだ。だから上に行くほどかけないんだ。
てか70以上なんか唐揚げ食べるのやめた方がいいぞあんま体に良くないぞ多分。元気なうんお父さんですね元気なお父ちゃんだよね、はいお父さんですうちの親父食ってそうだな唐揚げだからでそんな3割に当たるものをもう、この状態で聞くんだよ本当に何回も言うけどこの状態で聞くでしょ。いやそれはさすがにない。ああそうでも中にいますよね確かに。すごい流れで言っちゃう人もいませんいないですか流れそのいけし持ってかけちゃっていいですかって言いながらああいやそういやいるあれだつあれかけちゃっていいですいかって言いながるいるいるらもお聞くなよじゃあって思うよなうもうギューってやってる。まあでも俺それ見ながらどうせ食べないけどねって思ってるからいいんだけどさいるわそれいるわもう一回いきますか、今日 PCR 検査を受けてきました、1件目で今日の分は終了と言われ2件目は臨時休館3件目でようやく検査を受けられました。あよかったです。レスラーの皆さんは頻繁に検査を受けていると思いますが検査で困ったこととか大変だったことはありますか？俺は PCR 検査はねまだ受けたことないんですよ、はいそのねこのコロナ禍になってから熱とかに発症したこともなかったし、あと濃厚接触者になった時もデルタ株だったんだけど、はい当時デルタ株で国内1万人に初めてなった時ぐらいはいで保健所からはいもう PCR 検査ははい自分で予約取って自分で行ってくださいみたいな感じで言われて、はいで多分もうそうパンパンで無理だと思いますはいみたいな感じで言われてで一応電話かけて、はいこれも古いんでしょこうだもんねまあこれあんま今これやんないよねこれあんま数字も今見なくなりました若い人やんない、はいこれでこう電話かけて、はいでちょっと PCR 検査を受けたいんですよ濃厚接触者になってしまったので、はいっていう話したら今ね国内1万人になっちゃったじゃないですか、いや無症状ですかって無症状です、はい無症状の人の PCR 検査はもうできないですって言われてギブアップだからもう人が多すぎて受ける人が多すぎてギブアップになってで10日ぐらいでその、はい人にうつることはもうなくなるので、はいでお一人暮らしですかはいそうですでそのスーパーとコンビニぐらいは行って大丈夫なんで濃厚接触者の場合はでもう家で、はいとにかくおとなしくしててくださいって言われて、でも結局濃厚接触者が受けられずに2週間ずっと家にいただけだったぐらいだから今もだからそうだろうねだって東京だけで1万人ぐらい、そうですねまだ、はいだんだんちょっとそうですねちょっとずつ減ってはきてはいるけど、はいまだ1万人とかいるからはい検査で困ったことっていうのはその電話してできなかったくだりとはいあとでもあれなのよ試合前に抗原はい検査のキットありますありますを、まあ、団体によっては結構、はい例えばそれが家に送られてきて、はい結果をメールかなんかで送ってくださいみたいなのだったら全然わかるんだけど、たまに会場で先に会場入ってからやって、はい結果見せてくださいっていう団体もあるじゃない、ありますありますで検査キットであれ鼻のバージョンとつばのバージョンあるの知ってる？してますしてます鼻のバージョンのやつってまあまあ奥まで行かないといけない。みたいです、うんそうそうです隣のやつがめっちゃくしゃみしたのよこうやって綿棒鼻突っ込むからさ、はい綿棒鼻突っ込んでてでもちろんマスクもしないよね、はいでしない状態でもう突っ込んで「よっしゃ!」って言っておお何の意味もないじゃないと思ってそこでくしゃみしちゃったらもう陰性であることを祈るしかないよもうくしゃみしちゃってんだもんもう俺の目の前でだから家でやるかもうマスクをこうしてやるかそうですね、うんはいトイレでやるか、はい
何かしらこう対策をしてやってほしいですね、鼻の場合はね。鼻の場合は、唾液の場合は結構楽なんだけどね。鼻の場合じゃなくて僕一回ぶっかけられたことありますけどね多分伊沢さんみたいなの分かると思うんですけど、あれいたっけ、もう全然覚えてないよ。紫の子にこれヘアアクションとかに俺の横向きながらなんかこれって違いますよ、普通に座ってて、僕の横座ってて、普通下向くかなんか手でこう押さえるのに、こうやりながら僕の方向きながらお前このご時世になんでそんなのすんのっつって、俺怒ってた。いやもう俺すっごい嫌な顔してあとこのさマスクの中が汚れないためにくしゃみするときだけこうする人いるじゃん。いますいやそれ意味ないからって何のためにマスクしてんだよ。おじさんとか多いですね。多いね。まあそんなことですね。検査ですよ、検査。検査。あ、でも検査自分違う検査ですけど、するときにたまになんですかね、横になって検査するのあるじゃないですか、ベッドに寝てみたいな。そういうのあんまないんで、変に緊張して、仰向けになってくださいが仰向けとうつ伏せが分かんなくなる時があるんですあれどっちだっけでうつ伏せで寝て仰向けでって言われるやつでしょであれ多分こっちだよなって寝て、では始めますね、あってたよかったと思う。何ですか、一瞬は分かんなくなることあるんだ。なんか危ねえ油断してた今。仰向けで仰向けで起きる金縛りは大丈夫らしいね。あ、そうですね、うつ伏せで起きる金縛りはダメなんだよね。本当にお化け来るやつなんだよね。僕なったことあるんです。金縛り、うつ伏せの金縛りを。あ、マジだ。本当にです。前住んでたところ。引っ越したんだ。よかったね。でも確かに今考えたら確かになんかこの辺に顔がありそうな感じの。見れない、でも見れない、動けないから見れないんですけど、なんか人の気配を感じたのめっちゃ覚えてます。うつ伏せで。怖っ。嫌だわ。一回だけありました。なんかあれなんでしょ、その仰向けの時はどっちかの薄い方の睡眠のやつになってるから金縛りになってるだけで、であと夢なんだよね、あれ確か。でその人がいるっていうのも、その怖い印象を自分で持ってるから夜に金縛りになるとっていうのでなってるの、だそうですよ。でも全部ありますよ。横向きもありますよ。疲れてるんだお前だって、お前さっきおまんじゅう食ってたもんな。おまんじゅう食ってました。羊羹食ってました。おまんじゅうと羊羹置いてあったもんなばあちゃんちかと思ったお前疲れてるんだって。だって無意識があったでしょ。なんか食べたいなーって買った。食べたいなー、羊羹食いたいなー。絶対疲れてる糖分欲しい時は絶対疲れてる。糖分とあと酸っぱいもの食いたい時はもうすげえ疲れてる多分そうですね。誕生日疲れか。いや違います家族などから連絡ありましたかって。家族などから、はい。この方初めて見る。家族。お誕生日おめでとうございます。家族などから連絡ありましたか。はい。ある。ありました。母親と姉ちゃん。誕生日の日に来るの。誕生日に来てました。来ないね本当ですか。そういえば先日は誕生日でしたね、おめでとうございますみたいなのが多分数日後ぐらいに俺おかんからそんなことあります。親父からも絶対来ないね。そんなことあります。冬の曲だとレミオロメンの粉雪が雪を見るたびにリピートされます。夏の曲だとティムレボリューションのホットリミッターの。これ年齢近いですね。でも多分レミオロメンの粉雪って粉雪のやつ。そうです。あれです、ドラマの何でしたっけ。あれですね、ドラマの何でしたっけ曲です。ドラマの主題歌の曲何でしたっけ。沢尻エリカが出てた。実際にあった話ですね、元にした。そうなの。そう何のやつ。1リットルの涙だ。はいメジャーだね。はい。あと粉雪ってもう一個あったよね。なんかありましたか。ある。粉雪なんだっけ。
レミオロメンと俺の中ではそっちだったんだよ粉雪ですか？な。あと捕まっちゃったやつ。捕まっちゃ粉雪なんだっけ。捕まっちゃったやつ捕まっちゃったからこのレミオロメンの粉雪だけが残ったのよ。頑張ってくれ。捕まっちゃった。いや粉雪ってもう一個あんのよ。歌ってる人が歌ってる人だったからそのバンドの一人だったかが忘れたけど、あれ出たらね。夏の曲でホットリミットか。でもちょっと俺より若いんだな多分。そしたら夏の曲もチューブかサザンだもんな。海の家ばっかり聴いてた気がするわ。でかかってそうよ。海の家かかってるよね。ずっとかかってるよね。あれでほぼサザンの歌知ったもんね、ベストで。あれサザン、夏の曲なんでしょう。これだ。これですか？誰？粉雪曲で検索してみたらどうですかね。レミオロメンとレミオロメン以外にないのか。レミオロメンじゃないの？トシじゃないの。ただトシがレミオロメン歌ってるだけですよ。もう10分前だって。あと2時間くらいいけるぞ。出てこねえな。俺の勘違いか。なんだっけな。まあいいや。すいません、ありがとうございました。なんかいや多分これ全部読めないと思う、このままいったら。そういえばアメリカ人の料理に勝手にマヨネーズかけてぶん殴られて逆上して殴ったやつを車で引き殺したっていう事件があった。やっぱだから勝手にかけちゃダメなんだって。でも似たようなこと僕ありました昔。何が？そうだ、このレモンかけるじゃないですけど、事件。自分がまだ小学校5年生ぐらいですね、4年生に、晩飯がうどんだったんですよ。はい。でうどんってなんていう鍋だっけ、まあいいや、鍋でドン、うちのドーンってきて、鍋焼きうどんね。はい。でまあそれによそって自分でよそって。はいはい。その年に姉ちゃんが、僕姉ちゃん言うんですけど、姉ちゃんが辛いのにハマってたんですよね。はい。七味かとか一味とかあるね。そういう時ってあるよね、なんかね。で最初は自分のかけて食ってたんですよ。で結構うどんが減ってきていや恥ずかしい、日々多い時あったんですよ。冬でもう大体すぐ作れないです。その時にある日姉ちゃんがこれもうかけちゃっていいよねってこと、自分のじゃなくてその鍋本体にバーってかけて、それで大喧嘩した。なんでお前の味に合わせなきゃいけねえんだ、俺普通の食いてんだよっつってだからダメなんだよ。ダメなんだよ、勝手にやっちゃ。だったら食うなとか言ってもうそれでだからこれにさえしてくれなければいいよ俺は。この状態で言われるのが一番辛いんだよ。もう止められないからこれ。僕止められなかった。かけちゃっていいよね。そうなん。それが一番ダメなんだよ。あともうこの状態もダメだし。だったらこうですよ。こうしてレモンかけてもよろしいでしょうか。だったらちょっと待ってって言えるから。まあもう食わないんだけどね、どうせかけた方がかけうまいから。俺は唐揚げは辛い人がうまいから。面白い。お疲れ様です。映画では人気者同士がよく戦っていますが、ゴジラ対キングコングやエイリアン対プレデターなど、この2人の戦いを見てみたいというキャラクターや俳優などありますが、自分はブルース・リー対ジャッキー・チェンです。なるほどね。なんか一瞬だけ共演してんだよね、確か。そうなんですか。一瞬だけ映ってんだ、確か。ジャッキー・チェンが無名だった頃に、ブルース・リーの映画に確かもうなんか本当エキストラかなんかぐらいで一瞬だけ映ってるんだった。すごい。なんか戦ってはいないんだよね。だから同じ時代、ちょっと前だから。そうですね。そういう話するんです。ゴジラ対キングコングとかさ、
あれなんだろうね、そのちょっとネタバレ的な感じになるかもしれないけど、小学校の俺が気づいたから多分大丈夫だと思うんだけど、はいゴジラ対キングギドラの場合、ゴジラの勝ちなんですよ。はいモスラ対ゴジラの場合、モスラの勝ちなんですよ。もしはいそうです。だから左側に来たやつが勝つんですよ。うわあれ悲しかったわ、あれに気づいた時。あれに気づいた時、もう怪獣映画が全然もう面白さが半減したもん。勝敗が分かった状態で見るのかこれからと思って。でもゴジラの映画そんな結構ありますよ。敵が勝ってなんか不透明みたいな感じなの。不透明決着はあるね。キングコング対ゴジラはそうだったじゃん。はい。で怪獣大戦争の映画もそうなんですよ。怪獣大戦争の映画ってキングギドラのやつか。キングギドラとラドンとゴジラなんですけど、最後3人でまあ2対1みたいなもんなんですけど、最後ゴジラとラドンがゴジラと一緒にキングエアに突っ込んでくるんですよ。でその3人で崖落ちてで終わり。で湖かな、なんか湖にバチャーンと落ちて、でうわどうなんだってみんな下覗くじゃないですか。覗いた瞬間キングギドラだけはバーって出てきて宇宙帰ってくる。あ、そうキングギドラ逃げるパターンある、ね、逃げるパターンです。キングギドラ宇宙逃げるパターンはあるわ。それでまあ映画出てる、はい、ゴジラとラの人がゴジラとラノが死んだのかしらっつって死にやしないよって言って終わりでマークがバーンって出てきて終わる。レミオロメン以外の粉雪キュリオという方、そうです、キュリオですキュリオです。キュリオああ押せた。返してやったキュキュリオだ。いやー知らないですすっね。きりした。気持ちいいキュリオですよ。捕まりましたよ。ウィキペディアないのかな、ウィキペディアあったあった。メンバーの一人が捕まったんだ。確かそうだと思う。へー。であれじゃない、多分元メンバーの人じゃない多分元メンバーの方だと思うんだよな多分そうだろうな。そうなんですね。うん、これ結構有名だったのよ。こっちが先なんですか。こっちは先だったと思う。で、はい。あ、本当だ。ほら、こんな駅がヒット。あ、ルローニケンシ。そうそうそう、ルローニケン。君に触れるだけではめちゃくちゃいい曲なんだよ。でも本当は2000年2月15日に2000世田谷区池尻でちょっと続けた際学生さんああ、いやそうなのよ。これのせいで、君に触れるだけでがすごいいい曲だったのに速攻パーンって消えたんだ確か。確かに君に触れるだけだよ、あとね多いんだよね、ルロケンってエンディングで、これじゃなかったかもしれないけど、エンディングで何かしらあって、早めに終わるっていうのが結構多かった面白かったんだけど、粉雪そうなんいやそうなんだ。だからこれのせいでもうレミオロメンの粉雪しかみんなもう覚えてない。はい、そうです。そっちの方がなんか理想の戦ってほしい人いますか？理想の戦ってほしい人ですか？キュリオ対レミオロメンですか？対バン？粉雪対バン？これバカにすんじゃないよ誰ですか？映画の俳優誰だろう？ブルース・ウィルスがキーポイントだと思うが多分戦うのが一番面白いと思うブルース・ウィルスなんか誰かいない？日本の俳優とか。日本の俳優誰かな？高橋克実、市川海老蔵とかね。高橋克実ぶっ飛んでるな。高橋克実あれだ。あれ勝則でしょ。勝則高橋克実対ブルース・ウィルスは俺も見たいよ。勝則の特命係長の方ですよ。高橋克実対ブルース・ウィルスはめちゃくちゃ見たい。答え出たじゃない。えぐい間違い方すんなお前。
高橋克実高橋克実特命係長のですね。特命係長のです。髪型も同じだしブルース・ウィルスとだからプロレスの話をしろよああ面白かったああもうこれで終われるわもう本当今週はいつかスペシャルやろうこれ誰かに CG で作ってもらいたいわそんなわけで次回バサラは、2月22日いらないですよちょんちょんもいらない2月22日、来週もゲストにてですが、おそらく私だと思いますので、バサラ、プロレスモさん並びに、よろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。高橋克実さんで終わりました。いいですね。